はい、皆さんこんにちは。都の城乗り物チャンネルでございます。今日はですね、リクエスト企画ということで、視聴者のですね、コージ A さんですかね、おそらく30年ぐらい前に都の城に住んでらっしゃった方だと思うんですけど、あの三股のですね、ちょっと都の城と三股の境目ぐらいですかね、あの辺をちょっとピンポイントで回っていただけないかというご依頼がありましたので、今からそちらの方に行ってみたいと思います。はい、ということでですね、これまた、登山道路走ってるんですけど、この前あのドラッグコスモスのね動画を撮ったんですけど、まあ、その道を向かっているところですけど、この道を行くとですね、ちょうどドラッグコスモスの新しい三股店ですね、新三股店が、できる手前に、ちょっと広い空き地があるんですけど、そこをちょっと見てみたいと思いますけど、そこは今王将っていう焼肉屋さんがあるんですけどね、まあ、昔ですね、こうファミリーマートが多分あったような気がするんですけど、ちょっと行ってみたいと思います。ちょっと王将の看板見えてきたんですけどね、ここを左に曲がりましてですね、ちょうどこの真正面にあるのが焼肉屋さんの王将なんですけど、ちょうどこの横の建物ですかね、これが、ルックっていうレンタルビデオさんじゃなかったのかなと思いますけどね、今は何になってるんでしょうかね、まあ、なんかフィットネスクラブっぽい感じですけどね、サッピングなんとかとか書いてますけど、ちょっとよくわからないですね。ちょっとここで U ターンをしたいと思います。はい、ということで、確かにルックっていうあの看板がありました。もうあの文字とか消されてますけどね、少なくなってますけど、ここはかつてルックというレンタルビデオさんがあったみたいですね。と、さらに左に曲がって、9月の上旬に撮影したドラッグコスモスですけど、だいぶ建物の外観というかね、あのいろんな365日毎日安いとかそういうのの、あのちゃんとどんどん整備ができてほぼ完成じゃないでしょうかね。10月頭オープンなんで、もうちょっとしたらあの商品の搬入とか開店準備が始まるんじゃないかなと思います。でここまっすぐ行きたいと思いますが、ちょっと黄色信号ですね。はい、ということで今トライアルを左手に見ながらですね、この前ドラッグコスモスの動画で通った道をまた再びまっすぐ行っているような感じになります。でここしばらくまっすぐ行ってですね、またのローソンが見えてるんですけど、ローソンの先からですね、右に曲がってあの県道33号線ってあるんですけど、もう一つ、まあ、この進行方向から言うとあの右側の道ですね、右側の県道ですね、そっちの方にちょっと行ってみたいと思います。あそこのローソンですね、ローソンのとこの信号から右折をしてみたいと思います。その手前は、ジョイフルですけどね。先ほどの、ジョイフルとローソンのとこを右折しまして、今まっすぐ行ってですね、県道33号線の方に向かっているところですね。コージ A さんのリクエストではですね、あの大学周辺の細い路地に入ってほしいということだったんで、ちょっと今から、大学ですね、南球大の方に行ってみたいと思います。この信号を右に曲がるとね、
南球大の方になるんで、そこに行ってみたいと思います。ということで県道33号線に入ってきましたね。県道33号線です。右側が都城東高校ですね。ここをしばらくまっすぐ行くと、日枝の交差点というか、ちょうどエネオスのガソリンスタンドがあるんですけど、そこの交差点に突き当たるので、そこをしばらくさらにまっすぐ都の城市内方面に行くと、大学のあるところになるので、そっちの方ですね、そっちの方に行ってみたいと思います。今日はですね、日にちは、2021年の9月の、18日、金曜ですね。今日ちょっと仕事、休みいただきましてですね、台風もですね、九州北部の方に行ってるんですが、都の城の方は、雨も降ってなくてですね、そんな風も若干強いかなっていう程度で、そんな荒れてる感じではないですけどね。はい、ということで、ちょうど正面に大きい建物が見えてきたんですけど、あれが南九州大学ですね。かなり前は宮崎産業経営大学、通称産経大って言ってたんですけど、もう4、5年ぐらいですかね、南九大になってですね、もともと高鍋町にあった南九州大学ですけど、今はこちらの方に、都の城の方に移転してきております。ここのちょっと三球太陽あるところのですね、ちょっと右折するところがあるんで、そこから右にちょっと狭い道に入っていきたいと思います。はい、ということで、ちょっと大学の横のね、狭いところに入ってきたんですけどね、ちょうど右手に南球大のキャンパスが見えるという感じですけどね、ちょっとゆっくり走っていきたいと思います。ちょっと左手は三球ですね、太陽三球、スーパーマーケットがあるというところですけど、この辺やっぱり学生さん用のアパートとかが結構多いですね。割と綺麗めのアパートがいっぱい立ち並んでる感じですね。この辺のアパートもですね、一時期宮崎産業経営大学、産経大学が撤退するときにですね、かなり大騒ぎになったみたいですけどね、結局学生目当てにアパート建てたのに大学がなくなってしまうという、そういう事態になるということで、アパートの大家さんたちはもうすごいもうざわついてたらしいですけどね。けど多分間2年か3年かそのぐらい空いてたんだと思うんですけど、最終的に南九州大学がに移転してくることになってですね、アパートの大家さんたちは、救われたと、結果救われたということですね。こうやって裏から見るとまた違った景色でいいですね。ちょっとなんか国会議事堂風な建物とかもありますけどね。裏をゆっくり走ってみると、こんな感じなのかなって感じですね。これはこの大きい建物も体育館かなんかでしょうかね。平日にもかかわらずあまり学生さんの姿は見えないんですけど、9月の下旬なんで試験期間中なのかもしれないですね。この泊まれの標識をですね、ちょっと左に行ってみましょうか。右に曲がるとまた県道に行っちゃうんで、
う感じですね。このちょっとアパート風な感じも学生さん用なのかなって気もするんですけどね。その辺はちょっと定かではないですけど、ちょっと細い道いろいろ入ってますけど、宮崎プロパン宮崎支店ということで、でこうまっすぐ行くと、これは明らかにこう作りからして学生用のアパートっぽい感じですね。右の方にもありますけど、これはちょっと家族向けかなという気はしますけどね。まあ、それでも学生が入っているのかもしれません。この辺りはですね、私もそんなにしょっちゅう来るところじゃないからですね、今一つちょっと地理がわからないんですけど、道自体はねかなり狭いんですよね。かなり狭いんでちょっと注意しないと。対向車がそれほど多いわけでもないけど、まあ来た時はねそれなりにちょっと道が狭いんで運転に気を使う必要はありますね。ここを左に曲がってですね、もう一度、大学の方に行ってみたいと思います。ここ左に曲がるとですね、サンキュー太陽ですかね、の方に行くんじゃないかなと思います。ちょうど向かい側にある信号のところ、左に曲がるとまたああいう感じで大学の建物が見える感じですね。結局ですね、天気は風は強いんですけど、ちょっとなんか晴れ間も見えてきたりしてですね、明日からの3連休は天気がかなりいいと。この辺はですね、東京あたりは3連休はずっと天気が台風のせいで悪くなるんじゃないかと言われてますけどね。ちょうど左手に見てるところですね、大学の建物ですね。もう一度ここを左に曲がりたいと思います。よいしょ。ここを左に曲がって、先ほど出てきたところをまたもう一度左に曲がってですね、行ってみたいと思います。大学周辺って言ったらね、こんな感じになるのではないかなとは思いますけどね。まあ、ちょっとリクエストに応えられたかどうかはちょっとわからないんですけど、まあ、ちょっと細かく、言ってもらえればですね、また、リクエストに応じていろいろ撮影はしていきたいと思いますので、よろしくお願いします。ということで、この動画は終わりにしたいと思います。で本日はですね、もう一本撮りたいと思いますので、とりあえずこの動画はここで終わりです。見ていただいてですね、いいなと思われた方は、チャンネル登録、並びに高評価コメントよろしくお願いいたします。それではまた次の動画で会いましょう。さようなら。